松岡久美子さんからご連絡いただいて、今回この展示会がそのチャリティーっていうことなんで、で、まあ、今はそういう機会がなかなかなかったんで、参加できるということで非常に嬉しく思ってます。サイズは実物の大体2倍ですね。僕は小さい頃から結構人見知りが激しくて、でこう人 その精神的に中で起こっていることがどう表面に影響してくるかっていうのをすごく興味を持ってて、で実際何を考えてるかなっていうのを子供心にこう、ね、人の顔を見てこうずっとこう何を考えて、本当の意味で何を考えてるのかなということで、そういうふうに興味持ってて、それがきっかけで顔に興味ができたんですね。で一番きっかけになったのが、一番最初に作ったこのサイズのポートレートが、その僕の師匠 のリック・スミスさんのやつで、でリックさん その偉大さですよね。で僕にしたらそう本当にお父さんみたいな存在だったんで、その子供と大人 その対比 そのサイズ差ですか、その感じるこのまあそうですね、尊敬の大きさでもあるし、あるいはその場合によっては威圧感でもありますし、そういういろんな表現のためにこのサイズに決めたんです。はい、一瞬 の表現じゃなくて、その人がいろんなことを考えているそのいろんな状況を一つにまとめるような感じですか。でそうしないとこう生きてるようには見えないんで、写真の一瞬で切り取るんじゃなくて、その彫刻でいろんな角度から見たりとか、あるいは見る人によってこの、まあ、背の高さも違いますし、あるいは近づき方も違いますから、でそれによってそのいろんなこう感情が見えてくると思うんで、そういうことをこう頭に入れて、でいつもこの彫刻するときはそういうふうに考えてますね。まあ、僕 その原動力というか、そのあれはとりあえずそのまあ与えられた人生なん でそれの中でできるだけその無駄にせずにこう生かしていきたいの でその中で何を残していくかっていうことで、こういろいろ毎日考えながら努力をするようにしてます。僕も学校で教えてるんですけど、いつもあのがどうしてもこう自分のやりたいことをどうやっていいかわからない、とどうつなげていって仕事にしていいかわからないので、僕自身もね今開拓中なんで、でそういう人たちの励みになればと思います。で特に日本狭いん でなかなかこう夢を持ちにくいということがありますから、概念に制限されずに何かやりたいなと思ったことがあれば、どんどんこう突き進んでやってもらいたいんで、どういうふうにこう、ね、人生を進めていくかということの参考になればいいと思います。というのは答えが一つじゃないんで、まずあと大事なのは人と違うことをするか、やっぱり同じことやってるとね、こう時の点でこう認められたりはできないんで、で特に世界ってそんなもう広いもんじゃないんで、で出てしまえばどうとでもなりますし、やっぱり出た方が人間も強くなるんで、そういうことをどんどんこうやっていって、怖がらんと、はい、やっていってほしいと思いますけど。